はい、今からでも遅くないベースレッスン講師の大沢でございます。いつもお世話になっております。本日はですね、今までのですね、まあ、音楽理論のセオリーっていうものをですね、私がまあ覆す日となっておりますですね、なんかすごい大きなことを言ってるように思えるんですけども、まあ要するに、その辺って曖昧ですよねって話ですよ。あの音楽理論的に、まあ、このコードの時にはこのスケールを使うんですっていう風に、まあ、覚えていらっしゃる方ですね、まあ頭が先行している方ですね。頭が先行している方は、ちょっと抜け出せない、ジレンマっていうかね、まあ、そういうのがいろいろあるとは思うんですけども、もうちょっとラフに考えても全然大丈夫なんですよっていうお話をさせていただきたいなというふうに思うんですね。まあ、この話はですね、一応有料の普通のレッスンですね。レッスンの中で出た質問からヒントを得て、こうやってお話をしていくんですけども、なのでですね、まあ、ちょっとレッスン、まあ、有料なんで、それの切り抜きっていう形でですね、捉えていただければなというふうに、思います。実際の有料版のレッスンではですね、もうちょっと詳しくね、解説をし、ここはこうだよねって話をさせていただくんですけども、それのね、まあ、切り抜きという感じですね、一応ご了解いただければなというふうに思います。はい、どうぞ。はい、というわけでベーシスト作曲家の大沢つもりでございます。このチャンネルはエレキベースとベースを趣味で生涯学習的に楽しんでいきたい、つらっきびしい練習を毎日何時間もかけてしたいわけじゃないんだけど、できるだけ効率的な学習方法、練習方法をゲットして少しでも早く上手くなってセッションとかライブとか楽しんでいきたいよねという方々が集うチャンネルとなっております。よかったらチャンネル登録して見ていっていただければ幸いでございます。よろしくお願いします。はい、はい、ということでですね、本日もですね、8時45分となっておりますですね。8時台にね撮るっていうのが習慣になりつつあるんですが、この後で9時からねレッスンですんで、早々切り上げていきたいなというふうに思うんですけども、今日はね要点だけね、お話ししますとですね、今日お話しする内容はですね、セブンスコード全部ミクソリディアン使っちゃいかんのかっていう話です。僕はですね、僕的に大沢的に考えるとですね、セブンスコードにすべてミクソリディアン使っても OK です。はい、なぜならですね、なぜならその理論的に言うならばですよ、セブンスコードっていうのは使っていいテンション、同時発音にしていいテンションっていうのが、非常に多く含まれているからなんですね。アボイドっていうのがほぼないですね。かつアボイドであったとしても、アボイドって同時発音した不協和になってしまう音ですよね。不協和になってしまう音っていうのも一応あるにはあるんですけど、スケールをパラパラパラって並べていった時に一瞬なんでそこまで気にならないというものなんですね。わかりますかね。例えばオルタードとかハーモニックマイナーパーフェクトフィフスピローとかね、そちらを使う、リディアンセブンを使うとかね、ホルトンを使う、コンビネーションオブディミニッシュを使う、まあいろいろあるとは思うんですけども、ミクソリディアンだけ使ってもまあOK なんじゃないかっていう質問をですね、レッスンの中でいただいたんです。で僕がこう言ったんです。どう聞こえますかってね、これどう聞こえますか、あなたどう聞こえて、あなたが許容するんであればそれは OK なんですよって、よく音遣い間違ってますかね、変ですかねっていう方いらっしゃると思うんですけども、その方がまあ OK と思ってれば OK なんです。なのでまあもちろんね、自分の耳に自信がなくて、後ろから背中を押してほしいっていうね方々もいらっしゃるので、すべてがすべてね、あなたが聞こえが OK ならば OK なんですと、もうちょっとまあ言いにくい。なぜかというと聴衆がね、聞く人はね、聞く人の耳を持っているわけで、その聞く人の耳によく届けたいっていうんであればですよ、理論にガチガチにね、していただいて、理論に背中を押していただいたっていうのは結構なんですけども、今日やっていくのはそのミクソリディアンで、何セブンでもミクソリディアンで OK なのかってことなんですね。題材にしていくのはですね、All of Me という曲ですね。この All of Me という曲ですね、2小節間でニャンニャンがニャンニャン言ってますけど、2小節間ですね、同じコードが続きます。で、そしてセブンスが多いです。なので、非常に判別がしやすいですね。このスケールを使ってで、変じゃないかっていうのが分かりやすいので、まあ、この曲を題材にさせていただいております。ちなみにですね、3小節目の E7 ス、これですね、セオリー通りでいけばですね、これセカンダリードミナントはですね、サンドセブンなんですね。サンドセブンなので、これはセオリー通りに行くと、ハーモニックマイナーパーフェクトフィフスビローは、まあ、オルタード、なんかを使うとよくサウンドするよというものになってます。ちなみにですね、弾いてみますね。オルタードじゃない、ハーモニックマイナーパーフェクトフィフスビローで一回弾いてみます。いきますよ。はい、これ聞こえるかな。ちょっと聞こえる。今回こんなもん、うん、こんなもんですね。いきます。はい、はい、これがハーモニックマイナーパーフェクトフィスビローですね。じゃあもう一回オルタードで、オルタード、はい、うん、パッピピーパ
はい。まあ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 、普通にね、よく聞く感じだと思うんですよ。で、ここにミクソリディアンを当てはめたらどうなのかっていうね、のをやっていきますね。はい、ミクソリディアンどうでしょうか。はい、いきますよ。どうですか？どうですか？ね。はい、大丈夫です。はい、どうですが、ほとんどの方が大丈夫と捉えたと思うんですね。じゃあ、この曲のセブンス、ですね、ミクソリディアンが、合うよっていうふうにセオリー的に言われてるところっていうのはですね、この曲で言うと、B メロの D7 ですね。D7 は2度7なんでミクソリディアン OK です。それから、その次の G7 ですね。これも当然5度7なんでミクソリディアン OK です。そして、最後にも出てきますね。G7 出てきますね。ここもミクソリディアン OK です。っていう感じになってます。そこだけです。セオリーで、ミクソリディアン、ね、弾きましょうってなってるのはそこだけなんですよ。まあ、他はね、ちょっと違います。はい。まあ、詳しく知りたい方はですね、大沢に、連絡いただければですね、LINE で質問招待レッスンというのをやってますんで、そちらでこういう理論的なご質問っていうのはですね、バンバンしていただけますので、ぜひ、お問い合わせいただければなというふうに思います。公式 LINE ですね、この動画の概要欄にもですね、公式 LINE、無料版の公式 LINE っていうのがあります。そちらから質問していただいても結構ですけども、ちょっと有料版だなというふうに僕が判断するものはですね、有料版の LINE の方に、誘導されるという形になってますのでですね。まあでもね、こういうね、疑問ってね、聞いちゃった方が早いですよ。なんで、まあ1ヶ月間だけでもね、試してみるといいかなというふうに思います。じゃあ、全部ミクソリディアンで言ってみますね、ミクソリディアンでね。全部で、セブンスのところね、普通のところはセブンスじゃないですね。はい。家事や育児で忙しくなかなかまとまった時間が取れない方、仕事の休みや時間が不規則で事前に時間を確約できない方、実際のレッスンを受けるにはまだまだ自信がないなという方に用意したのがこちら。皆様よくお使いの LINE アプリを使用してサービスを始めました。その名も LINE で質問し放題レッスン。現在のあなたのレベルに合わせた課題の提供、好きなタイミングでメッセージをやり取りできます。実際の双方などは動画を添付する場合もあります。単なる雑談もまあたまにはいいんじゃないですか。1週間のお試し期間がついて、月額2980円のサブスクリプション、1日に換算するとたったの99円。安っぽい男ですいません。詳細は動画の概要欄または大沢つのりで検索してください。普通のオンラインレッスンももちろんやってます。全部ミクソリディアンで言ってみますね、ミクソリディアンでね、全部でセブンスのところね、普通のところはセブンスじゃないですね。はい。わかりやすいように結構スケールを並べた感じのソロにさせていただいたんですけど、いかがでしたでしょうか。セブンスのところ、ハーモニック前のパーフェクトフィスフィローを使うべきところ、オルタードを使うべきところ、全部にミクソリディアン当てはめてみたんですけど、どうですか。はい、どうですかってことで、この聞こえが気持ち悪いって思う方ですね。僕ミクソリディアンのまあ強調する音である、その特徴的な音であるナインスっていうのを今結構多めに入れました。あと、サーティンスです。ナチュラルサーティンス。結構多めに入れましたけど、いかがだったでしょうか。ね。これを聞いて、別に OK なんじゃねえかって思う方はですね、ハーモニックマイナーパーフェクトフィフスビローや、オルタードスケールなんていうのをですね、別に使う必要はないということになってきます。ただし、これがジャズっぽいねって言われるかどうかは別ですね。僕が好きなですね、フェデリコ・マラマンっていうね、ベーシストがいるんですけど、イタリアだったかな、のベーシストいるんですけど、あの方はですね、結構ミクソリディアン多用するんですよ。でも全然かっこいいんですよ。で、僕も、まあ、その人好きなんで、一応ミクソリディアンをあえて使うところがあったりとか、1度セブンじゃなくて、1度メジャーセブンにリディアンを使うところがあったりとかですね、まあ、いろいろあるんですけど、その、まあ、セオリーっていうのは、これだけ、なんだろうな、まあ、指標的なものというか、まあ、一応なんか道しるべ的なものであって、ミクソリディアン使っちゃダメですよっていうもんじゃないんですよ。ね。
いい理論書っていうのは、オルタードを使った方がよくサウンドしますよねっていう書き方をしているものが多いです。良いものはですね。で、僕もそういう派なんですよ。だから、フラットナインを使わないと、ぶつかっちゃうよね。ぶつかるんです。確かにね。ナインスとフラットナインでぶつかるよ。だって半音差なんだからね。半音差なんで、ぶつかるんですけど、この話ね、何言ってるのか全くわかんない方はですね、ぜひ LINE で質問頂戴です。もしくは1回単位から受講できるオンラインレッスンっていうのね、受けていただければですね、詳しく解説させていただきます。ただ一回だけでは分からない可能性がありますんで、地道にこれはね、ダイアトニックスケール練習したり、ダイアトニックコードを練習したりね、その学習をしたりしないと、ノンダイアトニックっていう領域にはいけませんのでですね、ちょっと時間かかるかもしれないですけども、分かりやすく、懇切、丁寧に説明させていただきますんで、ぜひ、LINE に質問し頂戴レッスンか、対面式のレッスン受けていただくと、そういうのがいいかというふうに、思います。それではですね、今日もですね、コメントにお答えしていきますというコーナーですね。ちょっと前の内容はですね、ご紹介しなくてもいいからごめんなさいね。最近の内容でですね。ご紹介させていただきます。この動画にコメントいただきました、ターシーターシーさん。ターシーターシーさん、いつもありがとうございます。最近、赤裸々厚乗りモードで面白いですね。赤裸々なんだね。レッスンも、LINE も加入していない意味で恐縮です。思い起こすと2年ほど前に大沢さんのチャンネルを見始めましたが、ふとこのようなご時世になってしまったからたどり着いたのかなとも思いました。ということですね。ありがとうございます。3500人達しているのはですね、このターシーターシーさんはじめ、皆さんの、おかげでございますのでですね、いいんですよ。別にラインレッスンもラインも加入し、大丈夫ですね。レッスンもしなくてもいいし、ラインも加入しなくてもタシタシさんはね、いろいろ弾ける人だということでね。はい。唐揚げさん、どうも唐揚げさんお世話になっております。この方はですね、インスタグラムかな、インスタグラムでねベースの演奏動画ね上げてる方ですけどもですね、全く同じ色の同じフリース着てます。多分僕の方がサイズでかいですということですね。体がでかいってことですかね。これユニクロです。ありがとうございます。僕の部屋着です。はい。タカユウさん、グダグダなフリートークたまりませんな。はい、グダグダなフリートークですね。私ですね、グダグダなフリートークをね、やらせようと思えばですね、生配信見てもらった方はわかると思うんですけどね、1時間くらいずーっと喋ってられますんで、グダグダなフリートークね、また見に行きたいなっていう方がいらっしゃいましたらですね、グダグダなフリートーク期待しておりますというようなコメントをですね、入れていただければなというふうに思います。はい、藤谷さん、LINE も魅力的ですが、位置情報を共有したいですね、ということはですね、この人の位置情報をですね、皆さんに共有するとですね、町田です。はい。僕らね、群馬県太田市っていうところに住んでますんで、ぜひですね、僕にね直接ね会いたいなっていう方はですね、ツイッターかなんかダイレクトメールしていただいてですね、群馬県太田市まで行きますとかね、途中東京での仕事をしていることも僕も多いのでですね、東京でちょっと落ち合いましょうなんていうのもありかなというふうに思います。この前ねタイのね生徒さんね。タイの生徒さんが一時帰国して日本に帰ってくるっていうね、お話あったんですけどね、がっつり仕事中でね、被っちゃってね、なかなか会えないんですよね、そういう人にもね、というね、そういうの内容がありますね。暗記術、バンドスコア、どうに曲を覚える方法っていうね、この動画にコメントいただきました。ここパパチャンネル、なるほど、いつも勉強になります。この人はですね、ふざけてますね。この人僕の先輩ですね。ドラマーなんですけどね、群馬の凄腕ドラマーということでですね、この人とですね、5月の27日にですね、ピアノトリオでね、やらせていただくんで、そのね、告知も後で、させていただきたいと思います。ありがとうございます。ココパチャンネルさん、いつもありがとうございます。ジャズを張らないについて、どうしようかな。こんなもんにしときましょう。はい、ありがとうございます。皆さんコメントありがとうございます。コメント全部読み上げられないけど、全部、見てますんで、ご安心していただいてですね、どんどんコメントいただければな、というふうに思います。焦ってんだね。今5分後からね、レッスンだからね。というわけで、今日のね、動画の内容良かったよという方はですね、もちろんグッドボタンを押していただいてですね、コメントをもちろんバンバン書き込んでいただければな、というふうに思います。このような内容がですね、きっと皆さんのお役に立つな、というふうに思っております。例えばこれ、エレキベースだったら、ちゃんとフレットは決まってるから、曖昧な部分でないんですけど、これコントラバスだったらどうですかね、すごく曖昧な部分でしょ、ピッチちょっとずれちゃったみたいな感じでナインスがフラットナインになったっていう考えでもいいと思うんですよね。ということでミクソリティアンバンバン使ってる、オッケーです。はい、オッケーです。ただこればっかりやってるとちょっと怒られるんで、それでも先生かと怒られることもあるかと思うんで、まあこんなような内容ばっかりは上げていきませんが、理論っていうのはあくまで物差しであってね、それをね、判断するのはてめえ自身の耳であるということなんですよね。理論にがんじがらめに縛られちゃっている人ですね、もうちょっとね、ゆるく、取っていただくとですね、いいかなというふうに思います。プロでもねそうしてる方いっぱいいますんでね。はい、というわけで以上させていきます。今日すげえ噛むな。じゃあね、バイバイ。